お疲れ様でございます。アシカでございます。今日は久しぶりの案件動画ですね。ハーモニーというバイクカバーを提供していただいたんで、ちょっとそのレビュー動画、忖度なしでね、自由に喋っていいということだったんで、お受けさせていただきました。普段自分はですね、バイクカバーは使ってなくてですね、ガレージに突っ込んでるんでね、使ってないんですけど、まあ、バイクカバー愛用されてる方が多いと思うんで、まあ、そのお役に立てるような動画にちょっとしてみようかなと思いまして、今、撮影しております。このバイクカバーはですね、3種類展開で、一番これが小さい 254cm のカバーで、その1個上が 265cm のカバーで、その1個上が 285cm 全長のバイクカバーの3種類のラインナップになってるみたいですね。とりあえずどうしようか、つけてみようか。素材はね、結構丈夫な、なんかカッパの素材、ナイロンですね。どっちが前？あ、こっちが前ですね。ハーモニーって書いてある方が前ですね。ちょっとね、今グロムはトップケースついてるんで、普通のグロムよりかはでかいと思うんですけど、どうですかね。あ、全然余裕っすね。おお、結構いいっすね。うん、すっぽり余裕っすね。よいしょ。あー、しんどい。ああ、こうやって止めるのかな。ホイールとかに入れて止めるのかな、こうやって。で、一応ね、こうやってなんだこれなんだこれなんかついてる。インク、インクかな。インクっぽいね。蛍光板がついてますね。反射板がサイドにも2箇所、反射板がついてます。リアはついてないのかな。前後にもちろんこの穴が開いてて、ホイールと、このバイクカバーを一緒にこう、なんで U ロックとか U 字ロックとかで止めれるようになってて、めくれないように、なってますね。リアも同じですね。穴が開いてて、ホイールとロックをこう一緒に通すことで、まあ、バイクカバーをこう誰か、ね、バイク泥棒野郎にね、めくられないようになってますね。うん、結構いい感じですね。で、バイクカバーの役割っていうのは、雨風とかからバイクを守るっていうことと、もう一つですね、大きな目的があってですね、バイクの車種を特定させないっていうのが、バイクカバーの役割の一つとして大きくあると思うんですよね。正直ね、窃盗団に見つかって狙われると確実に取られます、バイクは。だから防犯に、バイク防犯において大事になってくるのは何かっていうとですね、車種を特定させないっていうことなんですね。だから、こういうふうにバイクカバーっていうのはすごく防犯上大事になってきます。さらにね、こうさっき言ったように、ここの U 字ロックとこのホイールを止めて、バイクカバーを止めてたら、こうこれ以上バイクカバーが上がらないですからね。うん、それだけでももう車種の特定が難しくなると。わざわざその敷地に入って、このバイクカバーをめくって確認しないとわからないですね。で、泥棒って多分ね、すごいそういう手間って嫌がるんだと思うんですよね、リスクを負うから、ね、なるべくその車種を特定されせないっていうのは、もう本当にバイク防犯においては、盗難防止においてはすごく私は大事だと思いますね。で、次は風ですね。雨風の風、うん、めくれやすいか、ね、バイク台風とかでバイクカバーがめくれてっていうことが、うん、そのないように、めくれにくいバイクカバーか。で、とりあえずここにね、巨大ブロワーちゃんがね、両備のブロワーちゃんがいるんで、ね、ちょっとこれで抜けた。イメージ台風ということで下から、下からどう、下から。あ、でもほら、あそこロックしてるからね、これ以上めくれないですね。めくれないですね。はあ、しんどい。じゃあね、次はこれでね、想定台風ということで、ちょっとこれで防水性能っていうのを試してみたいと思います。あー、すごいすごい、雨だ、雨がすごい。あー
あ、でも弾いてますね、水を。すごいすごい、ちゃんと弾いてるわ。ハーモニー、ハーモニーバイク。さあどうだろう、裏染みてるかな。うん、綺麗に水弾いてますわ。うん、裏側は濡れてないですね、あれだけ水当てても。上の方は全然水は通してないですね。うん、いや本当にいいんじゃないですか、このバイクカバー。ということでハーモニーのバイクカバ ー、これが 245cm、 全長 245cm の分ですけど、Amazon で2899円。バイクカバーって一体どの普通どのぐらいするのかわからないんですけど、まあまあ、普通に防水性能もあり、この下の、ね、ロックはですね、3箇所ついてますね。だから、ホイール前後のホイールと、エンジンのマウントの下で、バイクカバーを下から固定できるようになってますね。だから風にも強いと思いますし、防犯上ねバイクのカバーをめくりにくくする、めくる手間をかけさせるということで、結構防犯的にもいいんじゃないかなと思いますね。で前後の蓋穴の、ね、U 字ロック用の穴も開いてますし、それを併用したらさらに、防犯性能というのは上がるんじゃないかなと思いますね。まあちょっと手間ですけどね、自分が手間っていうことはバイク泥棒も手間っていうことですからね、なるべくそこは自分が頑張ってね、ああいうクソ野郎にバイクを取られないように、こちらが気をつけていくしかないっていうのは変な話なんですけど、うん、でも本当いいカバーだと思いますね。これ対紫外線もっていうふうに書いてありましたんで、ね、防水効果がどのぐらい持つかとかはちょっと、長期レビューっていうのは必要になってくると思いますんで、まあ今のところはね めちゃめちゃ水も弾きますし、おすすめなんでね、ぜひバイクカバー欲しい方はですね、ぜひハーモニーバイクのバイクカバーをと、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。